スが気に入る。一部より見ていてくれたものもおるようじゃな。ありがとうございまする。ありがとうございまする。この暑い中の最後のパワーを振り絞って最後のわしらの応援をよろしくお願いいたします。早速じゃがわしらの自己紹介兼ねた口上を披露いたします。いざ前衛黒田八甲の一人として手にした武功は数知れず、あ日本一酒は飲め飲め飲むならば、あそれがしもまことの黒田節、あそれがしことボリタヘでござる。拍手。北九州名物の祭りごとはこのわしにお任せあれ。黒田八甲に名を連ね黒田家四代にわたって仕えた黒崎城城主井上周防幸房こと井上黒右衛門でございまする。信念貫く孤高の猛将、人呼んで槍の又兵衛とはわしのことじゃ。城を預かった大熊の血はわしに任せろ。槍の御血後藤又兵衛ここにあり。文武両道を極めんと剣術弓術錬火に茶道まで何でもござれじゃ。筑後の酒を飲んで歌を読みたいの。わしが柳川藩初代藩主橘宗茂でございまする。昼起こしても元気じゃのうのし、そうじゃな、多分わしらより元気なような気がするんじゃな。わしらもわしらで疲れちゃおるからの。官兵衛様たちを見たりの、官兵衛ガールズを見て、わしらよりまだまだ元気がの残ってるよじゃな。あり余っておりますじゃな。まあわしらもわしらとでいろいろと頑張ってまいりましょう。じゃそれにまだまだわしらの演舞と。なんでございましたか。おもちゃ。おもちゃ。待て待て待て。あじも。まだめどの。疲れておるの。疲れておるかもしれん。わしらの演舞と友のことを忘れておった。じゃな。まだまだあるからの。楽しんでまいりましょう。では演舞にまいりましょう。よいか。いざ進め。
出演させてもらってですよ、はい、毎年ねすごいたくさん盛り上がってるんですけど、はい、あの福岡だけからね来た方じゃないんですよね毎年。そうですよね。ちなみに今日来てくださってる方々の中で県外から来たい方ってどんくらいいますか。はい、やっぱり多い。多いですね。じゃあちなみに一番前のどこから来られました。愛知県から。愛知県すごい。もしかして武将隊に会いにですか。うわーすごい。嬉しいですね。遠くから嬉しいですね。ね、でも他にもたくさんの方がね手上がって。そうですね。いやでもね、もう県外の方からも愛される福岡の桜祭りね。いいですね。今年もねすごい盛り上がって嬉しいね。本当ですね。さあそんな私たちはですね、はい、福岡城を再建しようというプロジェクトに参加しています。さっき殿もねおっしゃっておりましたけど、こちらです。じゃんじゃじゃん。福岡みんなの城基金といって募金活動を行ってるんですけど、皆さんから見てあちらの左手のね私たちの武将隊の旗が立ってるところで、はい、募金箱も置いてあったりするの で、 ね、まあ、皆さん募金して福岡城を再建しようというプロジェクトにね参加していただけたらなと思います。お願いします。この後私たち官兵ガールズと武将隊のグッズ販売サイン会もあるんですけど、はい、その売り上げの一部もこちらのね、はい、城基金の方に当てますので、皆さんこの後ステージを存分に最後まで楽しんだ後はぜひねあちらのテントの方にぜひ遊びに来てください。待ってます。いやでも楽しい時間もあっという間ですね。あっという間ですね。すぐ過ぎちゃう。もう最後の1曲になりました皆さん。早いね。早いですね。私たちもええですよ本当にね。まあもう最初からね来ていただいて皆さんありがとうございます、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。準備は大丈夫ですか。よろしいようじゃな。はい、それでは最後の力を振り絞って応援よろしくお願いいたします。お願いします。聞いてくだされ友時を超えて。
様ご一緒に我ら福岡黒田武将隊プラスはっ。ありがとうございます。ありがとうございました。で、2回目は子供たちもたくさん一緒にしてくれたね。先ほど殿が銭を渡したという桜という聞いたんじゃが、殿さすが殿後ろに休憩してるね。え、もう本当に言いっぱなしの殿ですね。うん、本当ですね。皆さんね、今日は私たちのステージ最後まで楽しんでいただいて本当にありがとうございます。ありがとうございます。またどこかでね、イベントをしてると思いますので、ぜひその時は会いに来ていただきたいなと思います。お願いします。それでは私たち福岡カンフェガールと福岡黒田武将隊プラスとおでこボーイズでした。ありがとうございます。